なんや朝からその辛気臭い顔は嫁さんにでも逃げられたんか、それともなんや色気ショートでも起こした。ほら甘いの分かるか、こういうものか。甘いでしょ。甘い、あ、そう甘いそうさ、うん、あのね、ああいう生ケーキとかの甘さはね、そうしないで。当たり前じゃん。当たり前じゃん。甘いというのがね、誰がこれ見たの？一歩と足に想像する。ねえ、甘い。甘いではしないに。しないに。お前に言うたことになるわ、もう。でも甘いでしょ。甘いという表現が、あ、こういうことかっていうの。どう？うん。あ、うまい。うん。こういうことでしょって。いや、食べた後の後、腰が甘いんですか。うん、新鮮さわかる。はい、うん、だからうちは木曜日仕入れて、うん、木金を使ってください。でもね、うん、ええ日に出たのこの子だって、なんか生で食べたら子供の日になるんだろうな気がするんだけども、大丈夫、大丈夫、新鮮だから美味しいよ。でもいけます、いけます、ものすごいなんか贅沢な煮豚台湾のパスタ入れてありましたね、うん、あのでは、なんでこんな安いんですかって言ったら、やっぱりこの辺の人たち、みんな日雇いの人たちも来やすい値段にしときたいとかいうことで、うん、誰でも飲めるような値段にしときたいという価格設定は言ってありましたね、うん、そんなやっぱ思ってはります。それはあります。私もだからこう普通に働きながら飲むの好きやから、やっぱ安かった方が、ね、うん、毎日飲めるしから、ね、あ、今でもいかに安く飲むだから考えて、そうですよね。確かにね、こう、同じ飲み方できるだけ安くて、そうしよう、飲みたいですよね。そりゃそうでしょ。あ、俺、商売の基本だってね。飲み屋とかあるじゃないですか。一、うん、人10万使うおっさん、はい、おるじゃないですか。はいはい、毎回10万使うんですよ。うん、それよりも、一人1万使うのに10人使うぐらいですね。あー、これは、こうなります。これは、あ、そうなの。こういうのやったら、毎日ちょっとずつ、顔見て喋れてた。基本で、その人の方が楽出てくるから。広がるんですよ。うん、10万払おうさんが10万でそれで混む、うん、1万でええから10人来てくださいと、これはええだけでええでまた10人、あ、もうええ勉強もしようやな、すごいええ言葉やわ、甘いもんええ、ちょっとすいません、他になんかええメニューあります。ええね、マグロのほほ肉の中に、あ、ほほ肉ってなかなかこれマグロのここ、そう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 、美味しいですね。そう、ほほ肉そう、貴重な部位やね。で、うん、そのことはすいません、ありがとうございます。あ、もう、そうか。ほぼ、ほぼ。いいっすね。これ、すみません、ジャズのライブ何しかしないんですか？いえ、最初ジャズはあんまりしなくて、はい、ね、ブルース、街並み的にブルースが似合いそうな、リズム&ブルース。泣きがなかったからね。一言言えるかと思ったら、ずっと言った方がいいかな。でもあんまり分かった。分かった方が分かった。そうですね。だからあの僕の時代はユーカナンとかさ、あ、好きやもんな、自分。ああいう人の雰囲気がこうね、バンドが入ったらもうすごい渋いなとか思いながら。ここでやってほしいな。木村さん来たんですか？あの、マネージャーです。あの、マネージャー、あなた、あの、ゲームうん、マンションとか、ああ、そうですか。で、うち、そこのステージがあるんですけど、はい、23時から、はい、で、一緒に昼間の人がいたので、ああ、はい、はい、昼間に見てた。ああ、昼間、有名な方なんですか。ああ、そうですか。この辺では有名な、この辺のスターってやっぱあるんですか。そう、あとはシーンにしないと思う。ああ、ね、知らない。それは、あれですか、マキロナーからという、あ、そうですか。このお店あって、一番良かったなと思うことって、何ですか。いろいろ、でもこんなにいろんな人と知り合えるのは、うん、知らないです。それはやっぱり、いろんな人にライブをやってもらうというのは、マグロの頬、肉のたたき。え、これおいくらですか？安いな、これ。え、あれ？安い。まじでこんだけ入ってるやん、これ。それでもまだ、
あえて450円に安っ。そしたら、セカンドなんで、また現地に行きましょうか。はい、すいません。庄司君は料理を料理を、お前はすごいね。うん。